ちょっとおかしなこと言ってもいい？そういうの大好きだ。どこにも出口のない日々が突然に変わりそう。僕も同じこと考えてた。だってどこにも居場所のない日々で探し続けていたこんな人を。変わる君と出会えて、初めてのときめきだよ。二人だから扉開けて飛び出せるのに、今もう二人だから。教えてよ、何が好きか。サンドイッチ。僕と同じじゃないか。私たちはよく似てるね。あ、また揃った。考えてること、感じていること、そう本当似てるね。一人一人寂しい日々にもうお別れしよう。二人だから私のこと言ってもいい？僕と結婚してくれ。もっとおかしなこと言ってもいい？もちろん。